これなんね、これなんか録音するんじゃないの？誰か録音するんじゃないの？誰か君の日。月曜日は仕事して、火曜日も仕事して、水曜日も仕事して、木曜日は準備して、金曜日は焚き火の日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 。もう一丁、はい、金曜日は焚き火の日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 。よいしょ。ちゃんと撮った方がいいんじゃない？ちゃんと撮っていいよ。